ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は前回の続きだ。秘密裏に建造された武蔵が1942年8月に竣工したんだよな。操舵管の長さ263メートル、最大幅 38.9 メートル。完成時の基準排水量6万5千トン。大和型戦艦2番艦武蔵。世界最大の戦艦がついに完成した。完成時は、すでに太平洋戦争は開戦しており武蔵は戦うしかなかったんだよな。そうだ。そして、日本史上最も多くの魚雷を受けて沈む。壮絶すぎる。ゆっくり第二次世界大戦チャンネルの最後シリーズ。今回は武蔵、沈没までを解説する。ということで、ゆっくりしていってね。1942年8月5日、完成したばかりの武蔵は第1艦隊第1戦隊に編入。その後、武蔵は1943年1月18日に呉を出発してトラックへ向かい、1月22日に到着。2月11日には大和に代わって武蔵が連合艦隊機関になった。大和に代わって機関になるってすごいな。連合艦隊長官山本五十六が乗り込む。しかし、4月18日に海軍工事件で山本五十六は戦死してしまう。その際、宇垣まとい参謀長も重傷を負い、後任の連合艦隊司令長官には古賀峰一大将が任命された。5月12日、連合軍はアッツ島に上陸を開始したため、連合艦隊の主力艦艇は東京湾に集結することになり、これを機会に昭和天皇の武蔵行幸の予定が組まれた。そして、5月17日、武蔵と同行艦艇はトラック白地を出発。22日、武蔵は山本元帥の遺骨と共に東京湾に到着した。山本五十六の遺骨を運んだのも武蔵だったんだな。翌日、山本の遺骨は東京駅に到着した。6月24日、昭和天皇が武蔵に行幸し、艦内を見学した。7月31日に武蔵は日本を立ち、8月5日に再びトラックへと到着し、訓練が続けられた。そして、武蔵が沈む年となる1944年を迎える。いよいよか。この年、武蔵は修理を兼ねた改造作業が行われた。武蔵と大和は装備された兵器は、主砲や副砲の数に違いはないが、改造作業によって攻撃をかける敵機を迎撃する機銃の数は、武蔵の方が多い。これは本来、対空砲を置く予定だったスペースに、機銃を設置したため、武蔵の機銃の方が多くなったんだ。大和には対空砲が置かれたのか？大和には、敵機の攻撃を防ぐ目的で、12機の 12.7 センチ連装広角砲という対空砲が増設された。武蔵は冷凍機海戦までに広角砲増設工事が間に合わず 25mm 3連装機銃を計6機増設している。武蔵は日本海軍の主たる対空砲である 12.7 センチ砲の増設は叶わなかったのだ。無念だな。武蔵は新造時より対空攻撃能力が増したものの、10センチ砲どころか、12.7 センチ砲すら増設できないほどに日本の国内事情も逼迫していた。それを 25mm 機銃の増産によってカバーする対策を取ったのだ。日本は追い詰められていたんだな。決戦兵力を集めて起死回生をかけた阿房作戦に向け、25mm 機銃で挑む武蔵。6月16日武蔵は他の艦艇と共に大和の戦列に加わり、阿房作戦を実施に移すべく、マリアナ沖海戦に参加。武蔵、大和を主軸とした戦艦部隊が機動部隊前方に配置された。武蔵は活躍したのか？いや。後方の小沢機動部隊の空母艦隊の盾となるべき効果を期待されたものの、米攻撃部隊は戦艦部隊をやり過ごす形で後方の空母部隊を攻撃。大砲、昇格、飛翔といった主力空母3隻を失う。やり過ごす。機動部隊は VT 新艦や、新式レーダーによるアメリカ軍の攻撃による返り討ちに遭い、実質的に日本機動部隊はここに壊滅。戦艦部隊は当初の目的たる機動部隊の盾になる目論みが崩れ、武蔵は全く被害を受けることすらなかった。なんだか無念だな。武蔵は空母部隊に向かうアメリカ軍機に対し、対空46センチ砲を放ったものの撃墜及び撃破数は20数機ほどにとどまったという。戦果は20数機か。この戦いの後、武蔵はリンガ白地で、米袋に砂を入れて土のうとしたものを機銃台の周りに積み上げるなどの出撃準備を行う。10月18日リンガ白地を出撃し、10月20日にブルネイに入泊。刻一刻と最後の時を迎える武蔵。この時、ある不気味な兆しがあった。不気味な兆し？武蔵だけ塗装を塗り直し銀ネズ色となったのだ。銀ネズ色？船体を塗装し直し、他の戦艦よりも明るく目立つ、銀ネズ色になったことで、
武蔵がおとりとなり、他の艦への攻撃を身代わりとなって守るつもりなのでは？と、船員たちは噂した。そして、武蔵の下士官兵の中には艦長4代副長2代の死に装束として縁起を担ぐ者がおり、銀ねず色にすることで武蔵は最後の時を迎えるのでは？と、不安になる兵もいたという。他艦からも縁起が悪いとみなされていたようだが、この塗装が艦隊の命令なのか、可燃物である塗料を始末しようとする武蔵首脳の独自の判断なのかは不明だ。他の艦隊より目立つ色に塗り替える。確かにおとりと思ってしまうのは仕方ないかもだ。色の詳細こそ判明しないが、他の艦船よりも武蔵の色が明るかったという逸話は、同艦の副長付き信号兵も、構造物の全ては真新しく塗装を施した。まるで武蔵は死に装束か、と記している。死に装束。おとりとなったかは確定ではないが、レイテ島の北西で発生し、武蔵最後の戦いとなるシブヤン海戦において、武蔵が他の艦に代わり集中攻撃を受け続けたのは事実だ。敵も見えやすい戦艦を攻撃するだろうしな。しかも、武蔵とヤマトは空から見てもひときわ大きいため、攻撃が集中した。目立って、大きければ、格好の標的だもんな。敵機の攻撃を、ヤマトはなんとか回避するが、武蔵は第一波、第二波攻撃と続けて魚雷を食らう。被害を受けた武蔵はだんだんと速力を落とし、そこにさらにアメリカ艦載機が群がる結果となった。そして、ついに武蔵、最後の時を迎える。武蔵が沈むレイテ沖海戦は、双方合わせて20万人以上の海上兵員が参加し、日米ともに稼働艦艇と航空機を総動員した膨大な数の兵器が投入されていることから史上最大の海戦と称される。史上最大の海戦。この6日間の海上戦役は、シブヤン海海戦、スリガオ海峡海戦、エンガノ岬沖海戦、サマール沖海戦といった4つの海戦で構成されており、武蔵が沈んだのが、シブヤン海海戦だ。昭和19年1944年10月17日、米軍は突如としてフィリピンレイテ湾港のスルアン島に上陸を開始した。翌18日、日本海軍はこれを阻止するために、多数の艦艇と航空機を持って、レイテ湾突入作戦、すなわち消費統合作戦を発動。10月20日レイテ沖海戦が幕を開ける。10月22日、栗田艦隊はブルネイを出撃。この海戦で武蔵は栗田武雄中将指揮の日本軍第一遊撃部隊通称栗田艦隊に所属し、司令官、宇垣まとい中将の第一戦隊の一艦として大和、長門と行動を共にした。そして、武蔵沈没の日となる運命の日10月24日、タブラス海峡入り口に達した栗田艦隊は、午前7時47分過ぎに対空配備の臨形陣を成形した。第一部隊は大和を、第二部隊は金剛を中心に艦艇を二重に配した。この時武蔵は、大和右後方の内輪に遷移する。午前8時10分過ぎから、数機の敵偵察機に接触された艦隊は、10時9分以降、各艦艇のレーダーが次々と敵の大編隊を捕捉する。10時25分第一次空襲が44機飛来。武蔵への来襲機数17機、資金弾により艦首水栓下にわずかに漏水。浸水により右舷に 5.5 度傾斜するも中排水により傾斜角右1度まで回復。11時38分第2次空襲で被弾に、飛来3、資金弾を、艦首が戦闘開始前に比べ約2メートル沈下。艦板を貫通した250キロ爆弾が第10兵員室で炸裂。第2機械室の主乗機関を破損し室内が水蒸気で充満。火炎の侵入と重なり第2機械室は使用不能に陥る。武蔵は猛攻をなんとか耐えていたんだな。12時17分、第3次空襲の来襲機数は13機。飛来1、資金弾3。飛来により測定技術促進技術破壊。12時23分第4次空襲は来襲機数20機。12時53分、被弾4、飛来4。右舷に大きく傾斜するも排水により傾斜角右1度まで回復。最大速力16ノット。艦隊臨形陣から落後。武蔵はなんとか耐えていたんだな。司令部からは、付近の港に退避するか浅瀬に乗り上げて適当なる応急対策を講ぜよと加盟。武蔵の北方にありて警戒に任ぜよとの命令に従い、栗田艦隊第2部隊の駆逐艦清も、浜風、従順洋艦利根が護衛につく。13時15分第5次空襲となったが艦隊臨形陣から離脱していたため攻撃を受けなかった。14時45分第6次空襲は来襲機数75機と凄まじい数だった。
集中攻撃を受け、爆弾10発以上、魚雷11発以上、資金弾6発以上を受け大火災を起こす。左舷20度傾斜、取り火事と中排水により左6度まで回復するも、艦首さらに4メートル以上沈下し、一番砲塔左舷側まで波で現れる状態となる。さらに、前部艦橋にも直撃弾、航海長降車長など巡視艦以上11名を含む57名が亡くなる。井口艦長も右肩に重傷を負うも式続行。これ以上の戦力発揮は不可能と判断する。そして、午後7時10分頃、第二艦橋で井口艦長は加藤副長以下の幹部に、これまでの労をねぎらう。そして加藤副長には戦闘の所管と、艦長としての責任のあり方を明記した手帳と愛用のボールペンを手渡すと、自身は武蔵と運命を共にする旨を告げた。最後に艦長は、最悪の処置として天皇皇后のお写真を奉戦すること、軍艦機を下ろすこと、乗員を退去せし無ることを命じる。19時15分傾斜角、残時増大し左舷12度となり傾斜復旧の見込みなし。加藤副長は後ろ甲板に集合した乗員に、最後の訓示を行うと、総員退去、と、告げる。期せずして、万歳の声が起こったという。そして、二度目の万歳が唱和され、三度目を発しようとした時だった。船体が急激に左に大きく傾いた。19時30分、傾斜角30度、総員退官命令。その後、左舷に転覆、連続爆発2回、艦首より沈没し始めた。乗員たちは、一方の左に傾いた甲板を、もう一方は右の海が一面に張り付いた船腹を滑り落ちて、どちらも海上に投げ出されたという、高さ30メートルの前哨楼が海面を激しく叩き、海中に半ば没した煙突から、轟音と同時に海水と一緒に炎が吐き出されると、水蒸気が暗闇に広がった。ついで右舷の船腹から吹き出した火炎が海中を深紅に彩ったという、左に横倒しの状態になった武蔵は、艦尾を突き立てながら艦首から徐々に沈んでいった。二度目の水中爆発が起こり、海面が白く泡立つと炎が走った。やがて武蔵は静かに波間に消えた。沈没位置統計122度32分、北緯13度7分、昭和19年10月24日午後7時35分のことだった。戦闘開始から約9時間。シブヤン海の海底に沈没。日本の戦闘商法では飛雷19、被爆17。史上最も魚雷を受け沈没した。1942年昭和17年8月に就役したその生涯は821日間だった。戦うしかなかった戦艦。壮絶な最後だな。神風特別攻撃隊が初めて組織的に運用し、連合艦隊の残存戦力の全てをつぎ込んだレイテ沖海戦だったが、日本海軍はこの海戦を最後にして事実上消滅する。武蔵の最後が日本海軍の最後でもあったんだな。フィリピン近海で沈んだ戦艦武蔵の顕彰碑が2015年10月24日、さいたま市の大宮氷川神社で建立された。戦艦武蔵が沈没した1944年10月24日から71年、元乗組員や遺族の悲願であった戦没者全員の顕彰碑がようやく建てられた。武蔵艦内にあった神社は大宮氷川神社を分祀したという縁があることから、大宮氷川神社が顕彰碑の設置場所に選ばれたという。今も武蔵は、シブヤン海の水深1000メートルの地点に沈んでいる。沈没時の爆発によって各種部品は直径1キロの広範囲で落下散乱。そのため、行方不明の構成品も多く、例えば1番主砲や3番主砲、マストや後部艦橋の上部などは、未だ発見されていない。ウプ主は歴史が趣味というだけなので、異論、反論や間違っている点も多々あるはずだ。それはコメント欄で教えてもらえると嬉しいな。頑張っても至らないところあるはずだからな。これからも勉強していくぞ。歴史を知ることは、今を知ることだ。と、信じているからな。まだまだ未熟ですけど、最新情報をお届けしたいのでチャンネル登録、どうぞよろしくお願いします。